皆さんこんにちは、りょうじです。こんにちは、りょうこです。今日は何をやるんですか？今日はですね、ハトマスターをついに召喚しようと思います。ハトマスターを、はい、行きましょう。行きましょうか。よし、確か2階だっけ。いや、まだですよ。いや、ないじゃないですか。そんなベタな下りしますか？ちょっと今手前でね、悩んで見える方が。ここ。聞いて見えます？ここでしょ？聞いて見えます？今手前でね、悩んでる方見えました。ああ、ふうたさん。ちょっとね、だって。ほら、悩んでんじゃん。悩んでる？うん。ほほ。ご機嫌なようですよ。考え事してるんじゃん、ほら。今日は寝てないよって。寝てないの？ちょうどよかった。相談したいことがあったのです。本当ですかい？はい。あー、カフェ作りたいと。ね。古くからの知り合いであるカフェのマスターに連絡を取ってみたんですが。あー、ダメだったってやつだね。ほら。あ、前のね、あれだね、村はちょっと閉鎖状態になっちゃったのかな？あ、そうなの？わかんない。でもいろんなほら。うん。商店街をにぎわか、なんかにぎやかにしてた人たちがほら、こっちの方に来てるからさ、今。ああ、確かに。あ、ね、埴輪って。うん。最近新種の埴輪が見つかったという噂があるので、探しに行ったのではと思うんですが。うん。ポポマスだ、埴輪大好きなんだね。そうなんだ。そういう設定なんだね。へえ。お、化石みたいなものが吸って。あ、マスター探しするんだ。そうだよ。こっからだよ。こっからなの？お、なんかもらった。マスターの写真もらったよ。写真ですか。この人、この人探してきてってことでしょ？え、これどこで見つけんの？ほら、あ、カッペイさんか。ちゃんとね、説明してくれるんすよ。カッペイさんか。はい、マイルが必要です。あ、そうっすか。面倒おかけしますが、よろしくお願いします。もう頼まれた以上は行くしかない。経費ぐらい落としてくれよな。領収書切ってきてくださいって。じゃあ、カッペイさんのとこ行ってみましょう。お、カッペイさん待機中です。あ、ねえ、ん？おめえ初めて会う顔だな。なんで私がテレコするとバブじゃない。そんなにキャラ作ってませんけど。オラはカッペイだ。いやー、田舎っぺ衆が、すげえな。おみやりおじか？へへ、シャレだ、名前だな。ほら、マイル交換できるボードツアーのガイド頼まれてこの島に来たんだべ。こんな生まってる？え？いやいや。期待してこっち見ないで読まないよ。え？読んでみ、読んでみ。珍しい材料が手に入る島とか、オラの船でしか行けない島に連れてってやるっぺ。ほら、ちょっと最後やっぱ、まあ、なまったじゃん。顔見てよ、顔。爽やかに喋っちゃいけないやつだよ。そっか。ツアーに行きてえときはいつでもオラに声かけてくんろ。ああ。馴染んでるね。どういうことだよ。よし、行ってみよう。お、ツアーに行きてえのか？運賃は往復1000マイルだぞ。ああ、良心的だね、往復なら。まあ、片道料金されてもね、一体きりとかちょっと辛いよね。まあまあ。まあでもね、飛行機より多分安いよね。2000マイルの旅行券いるからさ。ああ。うん。確かに。よし、出発だ。うん。出発だ。ああ、出発？ああ、出発ですね。出発しないんだよな、リオジさん。はっぺだって。ここでね、歌うから A ボタンとか押してみる。A ボタン？ほら。お。じゃあ、合いの手とか。テンポ早いぞ。早い。音痴がバレちゃうよ。あ、めっちゃ笑ってんじゃん。お、ああ、いろいろあるんだね。そう。テンポがおかしい。タン、タン。テンポがおかしい。タン、タン。ってことで、スキップが B ボタンですね。あ、B ボタン。はい。え、できないよ。ほら。あ、そんなに慌てんなって、島はどこにも逃げねえぞ。そんじゃ、かっ飛ばすぞって。あ飛ばしちゃってよかった。飛ばしちゃった。歌う余裕をなくさせたっていうね。あれ、着いたべ。おめえ、オラのツアー初めてだべ。うん、初めてです。まあ、飛行機で行けるツアーとは注意事項は変わらねえから説明しとくことは特にないべ。いやがった。ちょっとな。かっ飛ばしてくれるから。ほら、ここで待ってるから、道具が必要になったり、帰りたくなった時はいつでも声でかけてくんろ。およし。お、ここはどういう島かな？いろんな島が、なんで？なんで聞く？なんで聞く？いるか聞く？聞くを積みに来たんじゃないの？え、
ちょっと待って、ちょっと奥行ってみよう、奥。あ、右上の方に何かいた。え？新種の住人か、これ。いやいやいや、この下りでそんな期待する？ほらほらほら、足が見えた。うん。何にも私期待感ないけどね。あ、隠れてるよ。大体ね、誰が、誰がいるか分かってるからね、みんな。よーっと。私はその低木のヒイラギの方が気になってたまんないよ。出ましたね。ハト胸ですね。ハト胸。ハト胸マスターだから。ポロシャツが似合いますね、やっぱり。パツンパツンだよね、鳥系が着るとね。どうも。どうも。あなたも埴輪をお探しで。ワイルド、ワイルド。あなたを探してました。私を？リアクション薄いな。そらまた何上に？驚かない。驚かない。しょりますか、ここで。なんかね、じかじか伝わるかな。なる、伝わったよ。伝わりましたね。あ、お？どれか？あ、埴輪だ。この埴輪のかけら、よろしければ、どうぞ。いやー。あ、やってたやつだね。ね、データアップでね、うん。うん。次の日には元気になって。ああ、自然と埴輪が根付きますからね。そこ読むの？ほんと。ではまた。ワイルド。よし、じゃあ帰りますか。帰りましょう。はい。ん？帰りたい。しか言ってくんないの。よし。帰ります。皿がな。絶対勝ってるから。よし、帰ろう。カッパって、背中にコーラス背負ってたっけ？背負ってるよ。あ。あれ、背負ってなかったっけ？帰りもやってくれるんだね。歌えないぐらいかっ飛ばしてもらおうよ。B 連打だ。おいおい、嘘だろうって。嘘だろうって言われちゃってるよ。ああ、いじけちゃったよ、カッパ。まあ、いいでしょう、いいでしょう。よし、行こう。よーし。行ってきましたね。はい。連絡報告ですね。ほほほは言いたいんだね。文章読んでくれると思ったら。ほほほほで、いろんなね、表情を表現していかないと。そうだね。うん。それでマスターはなんと？そこは読むの？わかりました、だって。ね。リッチギのマスターの。リッチギだって。すぐに来てくれるんです。お、やったじゃん。ということは？あ、早いな。早いね。早いな。まだマスターが来てくれるだろうっていう。話が。ね、マスターの性格を見越して、工事しちゃうって。明日一日工事中のため休館だって。よし。じゃあ、明後日か。ね。ちょっと明後日行ってみましょうか、ほんじゃ。これで待望のカフェがオープンするわけですね。ですね。あ、いいね。ねえ。よし。じゃあ、明後日に行ってみましょう。ね、明後日に来ましたよ。来ましたね。ね。お、お知らせです。お、来たー。ハトの巣がオープンしました。卵があるんかな？ん？どういうこと？ハトの巣だから。そういうボケはちょっと受け付けておりませんので。では、早速行ってみましょう。行ってみましょう。あ、寝てますね。寝てますね。24時間体質で。あ、来てるよ。来てるね。ね。あ、ちょ、入ってみる？入ってみましょうか。うん。おしゃれやね。おしゃれだね。おしゃれに入る。溜め込んで入ってる。お。おー、落ち着いてるね。落ち着いてるね。お、写真とかある。おー、細かいね。ね。ちゃんとこの辺の写真もほら、トタケちゃんとかさ。あ、ほんとだ。ね、いろいろ昔の写真なので。離島では、どうも、ありがとうございました。ああ、武骨だね。へえ、いいね。不器用ですっていうタイプの人。不器用な男なもんね。これでコーヒー飲めるんか。一杯、200ベルですから。200ベルか。不器用ですから。やめとくか、これ。やめなさいよ。飲みますか、じゃあ。はい、飲んでみましょう。かしこまりました。かしこまりました。ほいほい。あ、すごいね。ちゃんと入れてくれるんだね。ほんとだ。すごいじゃん。安定してんね、コーヒーが。おぉ。すごいね。安定してたね。いや、進化したな。進化しました。
当店自慢のコーヒーでございます。さあ、召し上がれ。うわ、溜めたね、今。だって、マスター溜めてんだ。溜めたな、今。いいね。ちゃんとポッポ時計が飾ってくる、くる、あるんだね。飾ってあるんだね。え？後ろ。ああ。この味わい。お？超笑顔じゃん。超笑顔だ。超笑顔じゃん。この味わい、まさか。続くのかな、感想、これ。あ、余計なものはいらない。これが大人の味だー。こんな顔で大人語られてもな。まあ、ね、余計なことは語らず、コーヒーをたしなむ、ね。絶対ミルク多めだよ、この顔。砂糖多め、ミルク多め。余計なものも入れない。いやいやいやブラックで。いやいやいや、絶対ハトマスター入れてくれてるからだから。いや、いいじゃん。大人飾っちゃったよ。お、ちゃんと下げてくれるんだ。下げてくれるんだ。おありがとうございました。うわ、食べるね。いいじゃん。シックだね。どうしようね。とりあえず、うん、ちょっと今日は一旦ここで終了しといて。一旦終了しちゃいますか。あ、はい、ここに呼ぶんだね。そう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 。1,2,3,4,5,6,7,8 人呼べるよ。そんなパーティーすんの？パリピーツから。ゆうさん、そんなに友達いるかどうかがね、心配ですけど。まあ、大丈夫。アミーボでいっぱい呼べる。まあ、いいでしょう。いいですか？じゃあさ、これさ、うん、ハトマスターのところに通い続けると、うん、あるものがもらえるんですよ。何？ピーナッツ？しょぼいわ。毎日つけてくれよって話になっちゃうから。コーヒー頼んだ時に一緒についてくる豆みたいな。ピーナッツと変わりないから。それボケてんすか？何なんですか？喫茶店でさ。言い方変えただけで、しかも言い方変えてぼんやりした言い方になっただけだから。いや、喫茶店でコーヒー頼むと豆ついてくるじゃん。あれでしょ？うん。で、最初に聞いたよね。だから毎回つけてくれって話だよ。なんで常連になんないと豆くれないのよ。ああ、そっか。うん。サービス量的な？ね。まあ、200ベルだったらね、安いからつけてくんないかもしんないけど。つけてくんないね。ああ、そっか。そう。だからあるものがもらえるので、ちょっと、次回、うん。無駄に客と一緒にコーヒーを飲みたぐるっていう動画撮ってみようかなって。大丈夫？あんな小さいさ、このサイフォンだけじゃ、コーヒー足んなくなっちゃう。ちゃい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 。毎回毎回呼びますから。あ、そっか。はい。あのね、炎上しない程度に。え？ポッポマスターが超めっちゃ喋る人になっちゃわないね。おい、ちょっと待ってたよ。ちょっと早口になってくるよ。そうそうそう。ちょっと待って待って待って、みたいな。キャラが崩れない程度にちょっとお客を呼んでいこうかなって。うち回転が早いお店じゃないから。いや、マスターはそんな軽いこと言わない。無口な男ですから。そう、はあ。しっとりと味わえよ、コーヒーって言われるよ。まあいいでしょう。はい。じゃあ。この辺ですね。そうですね。今日はちょっとあっさりと締めといて、はい、ちょっと次回からちょっと。そうだね。ね。なんかもらえるらしいんで、バッチかな？なんかポケモン要素入ってくんの。スタンプかな、じゃあ。コーヒースタンプみたいな、もらえるんかな？さっきからぼんやりしてんだよな、ボケかな。ぼんやりかすれてんだよな。そっか。まあ行きましょう。とりあえず、次回、うん。じゃあ次回、お楽しみに。行きましょう。はい。